勢が整います。スタートしました。スタンド前先行争い、まず4番金賞キラーいいスタートを切りました。かわして8番アンルーリー、押して前に出ていきました。アンルーリー先頭に立ちます。2番手追って10番ライズアゲイン、並んで13番新軍カイロス、14番 KI 北斗星、先団は4頭です。2馬身差の5番手につけた11番ベルウッドテラス、直後に12番グランデアリュール、内は2番の茂鳳凰座、その後ろの外を回る7番名村勝利、ちょうど中段です。15頭1コーナー回っていきました。先頭は8番のアンルーリーです。リード1馬身取って2コーナーのカーブに入ります。10番ライズアゲイン単独2番手、これに接近する13番新軍カイロス、インコース4番手11番ベルウッドテラス、向こう上面に入ります。5番手を追走する14番 KI 北斗星、さらなく12番グランデアリュールの追走でまもなく向こう上面中間、残り 1000m 切りました。中段インコース2番茂る鳳凰座、並んでいった4番金賞キラー、この2頭の外に7番名村勝利が追走しています。現在先頭までは7、8馬身、少しずつ動き始めて残り800を切りました。中段から後ろ5番コスノマイギフト、1番フィアレス、15番ピロポ、後方3番手9番オアフライダー、3コーナーカーブ、6番ルー、16番サルジェンツチェリが最後方です。600を切って3、4コーナー中間ペースが上がります。8番アンルーリーわずかに先頭ですが、かわす勢い10番ライズアゲイン、さらには13番新軍カイロス、14番 KI 北斗星、依然4頭1段、その直後まで7番名村勝利進出。先団4頭の大外に取り付いて前は5頭広がって4コーナーカーブから直線に入ります。ライズアゲイン、新軍カイロス、この2頭が競り合っています。 KI 北斗星わずかに遅れたが内食い下がって8番アンルーリー、内からに飛び狭いところベルウッドテラス、外から一気に7番名村勝利連れて9番のオアフライダーが追い上げてきて、外2頭の競り合いと変わった。9番オアフライダー先頭に変わるか、7番名村勝利との競り合いで3番手は13番新軍カイロス、前は9番オアフライダー先頭合輪、7番名村勝利2着で13番新軍カイロスが3着。